マンユーがついにマグワイア売却、超バーゲン価格で放出決定。マンチェスターユーが混沌の移籍市場でハリー・マグワイアを売却する方針であることが明らかになった。英大衆紙デイリースターが掲載した記事によると、マンチェスターユーが設定したマグワイアの移籍金は1000万ポンド約19億8000万円。これは2019年夏に DF の史上最高額となる8000万ポンド158億4000万円をレスターに支払い、マグワイアを獲得した移籍金の8分の1となる。マグワイアをめぐっては昨季の9月に主将を剥奪。今季はまたイスデリフトを獲得したことで、マグワイアの出場時間が激減し戦力外となっている。なんてたって足が遅いに尽きる。ドラクザバス戦術としてのセンターバックならありだけど、ビッグクラブ向きの選手ではなかったね。足遅いからハイライン戦術だと使いにくいけど、相手に攻め込まれるクラブなら普通に活躍するだろ。ボロカスに言われてたけど5年レギュラー張ってたんだから大損というわけじゃないだろ。本当にダメなのはニコラ・ペペとかアンディ・キャロルみたいなのや。がっちり守ってカウンター型のチームなら生きるが、その戦い方をするのは基本会チームで移籍金と高額な週休がネックになる。マグワイアはイングランド代表では存在感を発揮していたので、使い方次第だと思うけどな。現代フットボールには合わないんやろな。昔なら今より活躍できたパターン。結局のところ本人が移籍金の一部を肩代わりして週休大幅減を飲まない限り獲得するのはサウジぐらいじゃないかな。高額な移籍金と週休、そして獲得する時から分かっていたが CB の選手としてスピードがあまりになさすぎた。今回獲得した CB デリフト選手もプレミアにフィットするまで時間がかかっており、彼を売却したらただでさえ層の薄い CB が1シーズン耐えられるのか心配である。大失敗ではないけど残念な結果。次のクラブでは活躍できるといいね。